新緑が眩しい中、車を走らせる。大好きな音楽が流れると気分も上がる。歌詞なんて覚えてないのに、分かったふりして口ずさんじゃったりして。一色に染まる緑じゃなくて、時には淡く、時には明るく、同じ緑でも色とりどりの表情を見せてくれるこの季節が好き。口ずさんでいた歌もいつの間にか熱唱になっていて笑える。そういえば音色ってどんな色なんだろう。口ずさんでいた時はパステルっぽかったし、熱唱していた時は原色だったかな。もしかするとその時の環境とか気分で自分で塗る色なのかも。うん、音色は私色ってことで、この景色に負けないくらい心を彩りたいから、もう一曲分走ってみようかな。心を着替える旅をしよう。長崎フォトリップは長崎県本田カーズの提供でお送りしました。